足も取っとこうだって今日のネタ大したネタないからね。そんでもってこっちを取ってピカピカ光るまででもずっと粘ってるのは大変だな俺。それ大変だわ。いやすぐ光るから。光る？で120もう光った光った。空は真っ暗です。しかしこっちは青空が出ております。真っ暗です。古賀市思いっきり停電中です。信号が全くついておりません。ゲリラ豪雨です。停電です。バイク避難中。道路はあちこち冠水してます。メインの道路が冠水で通れず裏へ逃げてきましたが、果たして平気なんでしょうか。おお、深いぞ深いぞ。大丈夫なんかこれは。入ってるから平気だろう。